はい、と2021年11月21日になりました。ドゥエゴ物語、なんかお久しぶりで、なんか全然あれじゃない、気が入らないということで、大生命ってどこだった、スイスだったかということで、本日秘密だった、179かなとか、まみえ、なんかあれだね、なんか調子悪いね、あなたは頭じゃネジが回ってないじゃんということで、現在がこんな感じで折り返しとか、現在の一応今日付変わった12時、全然切れてないね、いや、いつも切れてないが、何にも切れてないがということで、右目はでっけえ感じでございまして、まあ、とりあえず行きましょうかということで、どうも、まあ、これいろいろやったって、まあ、初日でそんなやれとるわけじゃないですけど、結局なんかこねくり回すよりさ、イベ補正並べた方がいいんじゃねえかなって、なんかあれだ、なんかあれ、なんか自分の中になんかもぞもぞ、そうそうそう。あとさ、これ、秘密ってさ、こんななんか、タンスで長かった、あれ三枠のみかん舐めとるわけじゃないですよ、まあ、ちょっと後で適当に試合やっておしゃべりいたしますわ。結局さ、あのバタレ軍団、私の苦手な大嫌いな、あれ抜けてくのさ、あの結局色があったらダメだしさ、切れてないね、なんか喋りなんかあれだ、なんか慣れんねなんかそわそわしたでまあ、そこら辺いいよね色があったらダメだから、結局さ全体攻撃となり連撃をかけていくしかないよなっていうのが結論だったのかな。あのやったんですよ、いろいろデッキは用意したんですよ、このトムキョンヘイ、なんかね、私あいついますが、ゴーダイだとさ、黙っちゃったけどさ、よかった、間違ってたかなと、自信がなかったからさ、ゴーダイだとなんか苦手意識がないんですよ、別にあれさ、火じゃなくて風行けばいいじゃんって思いますが、バターレだとさ、あの別に水じゃなくてもさ、火で行けばいいじゃんと思いますが、いいじゃんと思ってもさ、火で行くとさ、あ、ちょっと、あれで行ってもさ、あ、変えちゃうか、まあいいけど、これ変えたらどうなるんだ、ちょっと待ってよ、回復するのはいいんだけど、あれ耐久っていくつだった、3万ぐらい捨てたよね、確か、どんなもんこれって、ちょっと待って、どんなふうになる、結果として水は確かにスズメで吸うから悪くはないし、風に変わっとるし、両方共倒れっていうか何にもなしか、どっちが良かったんだろう、あれ、え、こういう場合どっちの方が、あれ倒れんからもう結局ポジション取っていった方がいいってことかな、まあ、今のスズメがおったからっていうのはありますけど、もちろん私のなり風の回復か、あれもあったのはありますけど、突っ込んじゃった方がいいってことなの、これ、え、そういうことかな、だったらちょっと待ってくださいよ、排水しなかんね、あなたの頭も排水しなかん、ほんとなんかで、ね、何回か、いや自分でわかる、なんかキレがない、いやいつもキレてるわけじゃないですよ頭がちょっとおかしいだけだろ、プッツンしただけだろ何回かんな、でそんでバターリア、ゴーダイはなんかね、苦手意識はないんですけどね、バターレはなんかあれなんですよ、あるんですよ、なんかあれはどっちだろう、頑張った子さんの、頑張ったか、多分いいだろうなと思ったんですよ、ちょっと真ん中のやつがパーセントかかるでどうかなってちょっと不安要素だったりしなかった、でもあの5の 50% だとか 40% だとかあれがおったらいいかなと思ったんじゃないの、しまった、ごめんなさい、すいません、ごめんなさい、しまったアホだなお前、それが掲載できんやつ運命だわいいかなと思ったんですけど、かなと思った、まあどっちみち抜けたでいいっていうのは一応言い訳だけしといて、うん、したい、それだけしといて、そんでバターラなんですけど、あれをどうやってさ抜いていくかなってさ、いろいろやって、まあ別にこれあれですよ、私でオリジナルじゃないですよ、まあ、あのもうあの
ちょっと誤解を避けるでさ、はい、避けますけどさ、某先生ができ、もうみんな先生、もう誰でもいいよ、もうみんな先生、もうみんな先生、うん。かさ、今日も確かに一緒にさ、させてもらったんですけどさ、見とったけどさ、確かに、ああ、そうだな、それしかってことないけど、一番抜いていく方法が近いんかなって。要は何、みかんで連撃かけてますが、あれ別に芋煮とかでもいいですよ、普通に。全体攻撃かけてください。要は全体攻撃と連撃をかけると。いや、そんなんかけや、お前誰でも抜けるの分かっとるだろうとか、そういうのは抜きにしまして、それしかさ、まとまりなんか抜いていくとかないよな、っていうのが感想かな。うん。って思ったんですよ。おいぼくんだったか、あのあたりとか、竜ゴーストさんとかさ、パーセンアップかけるやつとか、うん、まあまあまあやったんですよ。ありがとうございます。ごめんなさいということで。やったんですけど、これが一番あれかなということで、ありがとうございましたということで、ごめんなさいなんですけど、それはちょっとお話しさせてくださいなということで、なんかキレがないね、あんたね。なんか慣れんね。なんかもじもじしとるね、うん。ということで、一応これはまあ暫定的なんですけど、デッキはいろいろ考えたとかやったんですよ。っていうかね、最初こんな原点だったのかな、要は。セルフ蘇生士は4枠で4ターンの、4枠で4ターンの3回攻撃か。全体攻撃かけるやつが動きますが、4枠で、それが動きは勝てるんじゃねえかなと思って、勝手に思ったんですよ。なんか、あ、俺って天才かなと思って、いや、思ったんですよ。あ、楽勝じゃねえと思ったんですけど、そんなに突き抜けるってわけじゃない、これで。ここら辺言いますが。これがまあ全体ではないけど、火で2回攻撃3ターンですが、一応3ターン継続ありますが、イベホもありますし、まあ火だからバターリも食らわない。これちょっと2ターンだとあれだね。少ないっちゃ少ないよね。で、ここら辺の全体軍団。サリーちゃんがこれあれだね。3ターン風だけど全体攻撃。まあ、サリーちゃんは水で食らうけど、バターレを。風だからまあ悪くはないかなって、意外とって思ったんですよ。で、それから、もうこれもうね、皆さんが一番使うんじゃないかっていうところの満員ターン。4枠で動いたらでかいですよね、水3ターン。いくらバターレあったって、水だもんね、一番当たる確率高いからでかいかなと思って、こんなデッキである程度どうかなと思ったんですよ。やってみたけど悪くはないけど、ここの蘇生だけど火力が弱いかな。だとここもやっぱ火力弱いかな。で、ここで動いたってやはり、これだけでバターレ抜いていけるってわけないですよ。あそこの4枠の軍団のところ。やっぱり色が合っちゃうと水全体かけても。これ風でやっても一緒ですけど、風がうまくおりゃいいですよ。2体とかおったら。狼マンとかそんなおったら。だけど、田島とかおったって結局水が引っかかるわけだから、難しいよなっていうところで、これも同じような考え。ちょっとここは違いますけどね。これやってみたかったのが、せっかくイベントあるんだからさ、色変して、これ何風だったらさ、ちょっと耐久上げて、これなんて言うんだろう、大体風変多分出てくるんじゃないかなと思ったんですよ。今回のあいついますが、氷河っちか。あれが結構出てくると思って、なんか風変で、風変じゃないけど、ここでね、回復したら、ね、ウーマも回復できるし、耐久上げれるし、いけるんじゃないかなと思ったけど、そんなにだね。で、やっぱここの引き継ぎの火力が弱いね。火は悪くないんだけど。火がやっぱ少ないね、これがね。4枠にこれ送っていったら、こうやってなんて言うんだろう。イベホで固めるとかさ、セルフ蘇生とかしてるとなかなか難しいですもんね。で、まあ、こんな風にデッキはたどり着いた。とりあえずは、別に私のオリジナルじゃないですよ。某先生とね、デッキをね、っていうところなんですけど、これがね、私怖いんだよね、なんかね。風変で繋いでいくのがさ、いつも思っとんですけど、用意はしとんですけどさ、うまーくなんかできんっていうか、漫才色変も下手だし、さっきのあれだね、耐久のみかんつくのって下手だね、やめた方がいいぞ、多分。これをね、マスターしたいんだけどね、っていうとこで。いや、考えろ、考えたんですよ。で、あともう一個の方法が、これ本当は所定があれなんですよね。あいつがおらんとき、エレナ先生がおらんときに考えたんかな。エレナ先生おるのはエレナ先生で抜けるからね。一応コスト足りとるか。ここのあれだね、これも本当はあいつの方がいいでしょうね。今回の氷河っちか。2パターン、私的には。右の方のみかんとさ、それからやっとこで全体と連撃かける、その全体と連撃や、お前水食らったって抜けるだとか、そういう話は抜きにして、それぐらい本当バターレ硬いんですよね。あそこのとこだってバターレだけじゃなくてさ、あいつ言いますが、ゴスロリとかも絡んでくるからめんどくさいんだよな。もう一個の考え方はこんな感じ。これ本当は初手をエレナ先生の方がいい。エレナ先生ヒルズが結構私のこのなんかレイティッシュと
ブーナットだったかをあっさり貫通される。そうだな、その対策だもんね。でこんな感じで左の感じか、今のタウロス入れたやつ、要は田島とかタウロスとか2回攻撃のやつを引き継ぎを風変でいくっていうね。でその風変のところを氷河地にするとあれだね、今回イビ変補正あるから悪くないよっていうやってみたんですよね。この2パターンのどっちかなかなって、正攻法でバタリアの方を抜いていくっていうの、色あったらもうきついわこれでもって思ったんですけど、これ色が合っちゃうんですよね。水が入っちゃうから合うんちゃ、合っちゃうんですよね。で別に火を倒したいわけじゃないから、向こうの方はね、3枠の方のミカのところのね、同じデッキだと面白くないなと思って、エレナ先生にしたんですよ。エレナ先生で 150% 上げて、やっとここに 150% アップ聞けますが、で、8回攻撃か ?2900 の8回攻撃かしてきますが、やっぱりだけど何、見とったんですけど、ずーっと両方の、ね、取って、どんな感じで抜けてくるのか、バターレ軍団の時に。当たり前だけど何、ミカンとかさ、イモリとか全体攻撃やっとここにかけた方が、連撃にかけた方が、ダメージが多いよね。エレナ先生で 150% 風を上げていくよりそっちの方が多かった、単純に。だからこっちよりは右かな。ただ右割れだね、3ターンがみかんだもんで、あれがなんていうの、綺麗に落とされると機能しんから、そこの何不安定さはありますよね。こっちの方が安定性はあるわね、タウロスとかで引き継いで。これは考えただけでやってない、別にどんなんかなと思って、割と考える構成じゃないかな多分、うん、やりましたけど、これをね、ハバキを3枠に入れてなんとかでギク作れんかなと思うんですけど、ちょっと最後のこれが弱すぎるよな、引き継ぎとしてふさわしくないよなって、それがなんか今日の悩ましいところ。うん、3枠動くんですよね、むちゃくちゃやっても結構3枠の3ターンで意外と。ただ今日に関してはここに何はばきとか、それからあとバタリアとか入れたりしたんですよ。確かにバタリア動いたからって、それ動かすよりイモニとかさ、ミカン動かして全体攻撃かけて抜いてった方が結果的に勝ちやすかった。守ったからで味方から火力ソース出てこんと積んだもんでって思いました。でこれがねどうかなって、要はあれ音切れちゃったね、これの疲変、セルフ疲変をやってみたかったのと、まあまあまあね、わざとだけどね7ターン動かんかなってやったんですけどね、安定性にかけるね。でリーダー限定だもんで、幽霊とか相手逆用意とタゲられるとあれだから、ちょっと不安定だねこれ。6ターンだったらよかったけど、6ターンでなんかないかなと。で、わざわざあんな文ちゃん弱幕に置いたんですよ。こいつ別にそんなに弱くないよ。弱くないけど、今日のイベ補正あるところで無理に使っていく存在じゃない。ここを火にしてまで。いや、ここもっとさ、氷河地ができてなんて言うんだろう。風ばっかになると思ったんですよ。あ、だったら火でいけばいいんじゃない。俺天才じゃねえと思ったけど、そんなことなかった。なんか火と水ぐちゃぐちゃで、あんまり機能しなかった。私はあんまりなんだよな、イツナ先生使わんだよね。イツナ先生ってエレナ先生とイツナ先生の混ざってるでしょ、イツナさんでしょ。あんま使ってかの、一応こんな感じのも考えた。別に初手は別にあれだね、今日のやつと熊野さんじゃなくてもいいわね、エレナ先生でいいよね、コスト的にまだ避けるから。こんな感じでまあ抜いてって思ってこれやってないですよ、考える考えただけなんです。水でもきついけど、やっぱ全くの火でもきついね。あいつがおるでか、ゴスロリがおるか、そこ考えるとやっぱ右みたいに回数攻撃を足した方が、あ、これも考えただけ、ただいや風ばっかみんな色変してくんだったらさ、風防御並べたったらどうかなってやっただけですよ。最後の5は最悪だね、あんなもんね。これ組んだだけでやってないですよ。これ誰も使っとるの見たことないもんね。ダメかな、 66% じゃ飛ばらんよなこれ。味方の間にチーブリ、これ蘇生とかさ、ミカンおったら絶対色変して突っ込んでくるもんね、さっきのあいつみたいに、あれ、ガリス先輩みたいに。で、これも基本的にさ、最初の方の私が言った4枠の4ターン3回攻撃か、3ターン継続かが動いたらいいんじゃないかなっていう考えたバージョンの非構成。この2人だとコストが安く下げれるんですよ。要は風だとあいつですが、教祖様とイカさんでやってるけど、あっちの方が確か40いくつと20ぐらいだからコスト重いんですよ。60ぐらいかかるんじゃないかな。これだと30、25で47。水のセルフ蘇生よりちょっと高いぐらいかな。水だと、あいつ使うとね、なんと、シガー使や、あとあいつ、シガーの次だった、水の蘇生いますが、風で、ガッサ、あれ使や22の16か、38で抑えれるから、こっちが47か、2番目に安く仕上げれるかな、というところに目をつけたんですよ。火はやっぱりでもあれだもん、これは。だったらこれブーナット使った方がいいわ、あれに。やっぱヒルズに相変わらず殴られますけど。で、これもそう。これが水バージョン。で、これが風バージョン。
風バージョンがまだ一番あれだったかな、良かったかなって。そんな回数少ないですよ。ただ4枠のこれ全体攻撃動くんだけど、これ動いてからって別に勝てるわけじゃないですよ。これがそうで、逆にパーセンアップかけたらどうかなっていうのだけど、回数攻撃の間にバタリアと水で色があってもそっちの方があれだね、パーセン上げるよりは。オイボ君も、オイボ君やったけど消しちゃった。オイボ君バージョンもやったんですよ。やっぱりあれだな、あの回数と連撃が合わせるとさ、バタリアのとこ抜いてけんよな。ほんと連撃と何か、基本赤蛇とかでいけるはいけるんですけど、まあとりあえず行きましょうかということで、こんな感じで、そんなお話でございましたので、とりあえず行きましょう。15分経ったとね、音プチプチ切れてやるとか、行きましょうってこと、ドン。あなたの声もプチプチ切れてるね。なんかいいか、あの、ノリがなんかね。あと今日でもさ、これ、普通の秘密となんか違ってさ、まあもちろんイベ補正が今回、あと、レイティッシュだけじゃなくて、ブーナットとエレナ先生が追加か。それでちょっとごちゃごちゃしたとこあって、なんか音プチプチとるで、かなりステージ上になってほしいんですけど、あんたの頭しろで切れてないね。今回ね、あなたかなちゃんだったか、協力のやつ、あれがイベ補正とかないで、余計なんかあれだね、あれも入るもんだと思って計算しとったんですよ。そういう構成になるんかなと思ったけど、氷河地が3枠にそんなに溢れてくるってわけじゃないし、まあでも残るは残るよね、あれで。ダメなのが、初手、エレナ先生、2枠ヒルズ。だと、見事に、まあ、大体それであれだね、ここら辺叩いていこうという計算なんですけどね。うん、になっていくわね。全員座れたな。全員座れたな。ただ、これ、ここら辺ってさ、あいつと、それからもう一人いますが、あいつ私の使いこなせんかったやつ、あのあれあれ、あなた、あのピグベン、ピグベンってあれ豚だからピグベンなんだね。ビグベンとピグベンかけとんだね。やっと気づいた俺、意味が。なんかえらい、なんか何この重くったいの、一回なんかやり直したいぐらい、これダメだもん、切れちゃうもんな。あれもやったけど、結局、イベ補正あるやつでさ、ポジション取っちゃった方がなんかいいんじゃないかなって勝手に思ったんですよ。うん。これは別にあれですよ。スキル使いたいからこんなブーナット200に置いてるわけじゃないですよ。単純なステが高くて、コスト36で費用対効果が高いかなっていうので置いてるだけです。そこら辺のところあんまり意味はないです。うまくあれだね、噛み合ったね。あ、でも氷河っちあいつ、あれだね、CR だおかげでもあるのか、費用対効果っていうか、あれ、捨て高いよな、普通にリベホースやると。硬いわ、あれ。田島とかさ、タウロス引き継ぎで、ほんと4枠のあの風編はあれ最適だと思う。捨て高いわ、素直に。耐久、あ、体力ある分残しちゃったな、あれが。縛っただ。もうここは行くしかないで、かかっとろうがなんだろうが。あれ、かけんかったんだ。あ、使わんかったんか。めっちゃラッキー拾ったか。あ、ラッキー拾ったで。いや、ゴースト、あれまで持ったもん。新潟まで計算しとったんだけど。うわ、これ10万ぐらいかと思ったけど。いや、あれはラッキー拾ったぞ、完全に。彼拾ったな、あれは。だけどこれ本当にあの名前某先生にしますわ。まあ多分その人しっとりするか、本人様は多分分かると思いますけど、これしかほんとバターリアのとこさ、まともになんていうの1ターンで正攻法でさ突破していくのがなかったんていうかな。他の何パーセンアップとかさ、いろいろやったんですよ。多い僕んじゃないけどさ、うどんとかかけたりとかさ、今まで散々やったんですよ。これが一番近かったかな、本当に。思う。
で意外にさ、三枠のさ、例えば民間が動くならさ、三枠に例えばこれハバキ置いたりさ、他のいろんなこともできますが、理屈上はそうですよ。だって三枠で三ターン動くんだから、他にはもっとね、自分の好みじゃないけどさ、有効そうなスキルまだまだありますが、バタールだってさっきも言いましたが、ほんとなんかすっごいなんかカクカクなんですけど、先生、先生っていうのはこれは自分に言ったんですよ。口癖だと思ってください。やっぱりさ、みかんとかさ、芋煮とかさ、もう何、全体攻撃かけてった方が、逆に蘇生とか入れるより、方が結果的に勝ちやすかったんかな。最初だってすごい負けてましたよ。これに構成に変えてから両方なんとかなり出したんかな。あ、だからもう何、攻めた方がいいんかなーって。って思ったんですよ。皆さんの見とると、まあ大体そこら辺で対策していこうという考えとることはあるので、近いところある。何近いところで偉そうにお前なんかいかにも自分がクックッと言った言い方でしょってお前。何も考えてないだろう。ほっとここだけ私で。いや、ここだけじゃないんですけど、ゴー君は全然思わんですよ。最初に言った通り、風で別にさ、あれ、ね、リスとかで抜いてきゃいいんじゃねえと思いますけど、あれだけで、いや本当にあれだけさ、何だったら自分でバザーリア使えって思いますが、使うとやっぱ火力で積むんだよな、あれがなくてさ、であれ本当に水色アウトマジ止まるね。でゴスロリオールが余計立ち悪いんですよ、あれ。あれがおらんかったんですよね、まだね。ありがとうございますということで、ちょっとカクカクやめてください。これ気づいとるか気づいとるか分からんすけど、このデッキ通用しとるっていうのが、ありがとうございます。あの環境が非常に甘いからです。今のは要はさっきも言いましたが、初手エレナ先生で2枠ヒルズとかで3枠にウーマン入れてとか、それかイオタウルスとかさ、田島とかで行ってっていう、やっぱ基本構成じゃないけどさ、そうやってやってくる人が少ないから、当たった中で見とると相対的に少ない、まあ、とりあえず行きましょうドンってことで、からまあまあまあ口悪い言い方するとちょっとこうやって甘い構築がなんとかなっとる。ブーナットのおかげもありますけどね。唯一ヒルズだけだね、やってかれるのは。さあでもコスト36であったらリベ補正入って4900の体力でどんなもんなんの、7500ぐらいになるってこと。さあヒルズには確かにあのスキルが強いからさ、やられるとこありますけどさ、相対的な捨ては高いよね。トータルで考え残る可能性は高いもんでって思うんですよね、素直に。うん、エレナ先生がほっとやりにくいで、あれで、あれ叩けんのはね、最初打てるんかなと思ってやってみたけど、あかんななあれ。ラッキー拾ったな、これは。これはラッキー拾った、素直に。よかったね、間違えんかったね、あんたね。よかったね。この問題ようやらかしたでしょう。前回かなんかの対戦で確かやらかしたんじゃないの。朝ちゃんで、ちょっと待てよ。レイティッシュってどんだけなんだ。ちょっと今回の私、数字全然計算してないで分かんないですけど。やりながら見てきゃいいわと思ってさ。あの音が出るコント困るんですけど、スクリーンもそうかと思ったんだけど、酒を言い出そうかなと思って、が今日ダメだ、ちょっとあのキレがな、自分で分かる、なんかいつもキレとんか、キレてないだろいつも。おかしいだろいつも、なんかいかん、あのエンジンかかってない、ちょっと温まってない、なんか寒くなったてから冬だてかな、暖気運転必要だよね。お前ずっと暖気、人生ずっと暖気運転で終わったんじゃないか、お前死ぬまで暖気運転だろ。うん、ここら辺の問題ですよ、確かさ、レボリューションとさ、エクステントでさ、あって確か、レボリューションが答えじゃないやつなんですよ。でも私、革命ってさ、なんか革命的に広がるからさ、すごい広がるイメージがあってさ、まあ、その問題出てきたら今さ、要はそういう、ちょっとあの、あ、切れてないね、切れてない、全然切れてないね、あなたね、うん、もう自分でわかる、なんか、わかる、なんか、これでいいや、なんか、ちょっと待って。
もう自分で分かる、なんかダメだなっていうのが。これでもさっきからずっと言ってますけど、ほんとにこれスキル狙ってるわけじゃないですよ。総合的な捨てが高くてさ、前の初手とかその2枠とかじゃないけどさ、結局何、基本的なところで何、1枠2枠ってやっぱイベ補正とかのあるやつさ、ある程度ね、組めるときは組んでってそこら辺固めてって、で3枠とかで何、防御とか連撃とかあれかでかけていくみたいな、ある程度基本じゃないけどそういうとこあるのかなという初心に帰ったってとこなんですよ。でやっぱりやってみるけどさ、この4枠から後ろってさ、ほっとり何、防御枠だけで残すときついよね。 100% カットとかじゃないけどさ、それこそ連撃かけられたら吹っ飛ばされるしさ、バターレなんですよね、ほんとあれがね、80何パーとかあれなんだよな。で1個またなんか変になったな、1個目をつけとるのさ、ルルちゃんだったか、バターレと同じようなスキルでさ、あの今回の福引きのやつ見ますが、あれを目つけとるんですよ。ここがでもホットオーバーキルでいいぐらいっていうかさ、あのこれすごい本当、その先生にさ、いや誰か分かると思いますよ、本人様分かると思いますよ、あの名前言わないですよ、もうあの波紋を呼ぶから名前は言わない、もう某先生。今日も最初も言いましたけど、数回対戦してさ、そのやっとことかさ、連撃にそれから全体攻撃かけたのさ、見させてもらったけどさ、あれしかないよな、本当に一発で抜いていくのが、その一発で抜いていくのが絶大なんだよね、効果的に。まあもちろん三枠がさ、ちょっと甘い構築だからさ、抜かれるっていうのは機能浸透ありますよ。 100% 機能するわけじゃないから、一回でも自分ミス しくったらアウトだし、ただ今日の環境だと割と動きやすいっていうのはもう使ってみた感想かな。2枠ヒルズとか本当あれだよね、水抜く系だよね、あそこら辺でやられるのが一番きついよね、うん、これもなんか消去法でさ、オートマティックさ、メカニカル行くけどさ、なんだかなと思った、まあいいや、もうあんた今日切れてないで黙っとれやありがとうございましたということで、今日はそれと最初から言いかけたで言わんかったんですけど、言いかけたのいいや、なんかね、ありがとうございます、あの普通の時の対戦よりね、ターン数が長い。最初何、ブーナットとかエレナ先生とかさ、今までちょっといなかった特殊なさ、やつのイベ補正のおかげかなと、それもあると思うんですけど、なんか違う。だからなんか、なんていうんだろう、ちょっとグダッと長くなりやすいから、結構、なんていうの、ターン数かかるやつが動きやすいというかな、26分、もう一戦いきましょう、どうなんですか。これとりあえず向こういきますよ。って思っとる、なんか、動きやすさっていうのかな、そこら辺のところ。うん。もちろんそのイベ補正分もありますけどね、当然ね。ほんとこのカクカクやめてほしいんだけど。なんか下の方模様してきたね。切れてないだろ、あんた。そういうところも切れてないんだろう。もうつまらんこと言うんだよ、ほんとに。もう今日ダメだな、うん。あれがやりにくいんだよね。うん。あの人がやりにくい。うん。あの人がやりにくい。で、あれなんだよね。ビグベンだと打てるんだよね。あの、アテナだとランスのとこもあるんだけど、そこは仕方がないよね。こうやってきっちり抜かれると辛いところあるわね。うん。あれじゃあれだもんな、スズベでスズベやるけもね、確かね。そうだね、2枠でも別にありだと思う、あのあれイベ補正のやつ、あのスキルが使える使えん別としてさ、耐久高くてあの費用対効果のコストが高いっていうかな、それがでかいだよ、本当に風に変えてくるな。
これ風に変えて2枚で足りるんか。3倍ぐらいいらんかな。いや、分からんから言ったんですよ、私。判断できてないから言ったんですよ。いや、別にないですよ。スキル使いたいから言ってるわけじゃないですよ。そういうわけで言ってるわけじゃないですよ。あ、2枚でよかったんだ。よかったか、あなたの意見が。いや、あなたの意見がよかったか。そこを判断できたか。これでもここの判断ってこ、あ、もうダメだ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 、さすがにダメだ。陣痛力はさすがに切れてきた。でもこれさ、すっごい投げやりの言い方じゃないけどさ、今回って、氷河っちさ、入れてさ、結構なんて言うんだろう、イベントそこそこあって、コストそんな高くないやつ多いですが。俺使った方がいいってやつ？ん？使った方がいいんかな？あれ違ったんか？そういうあれじゃなかったんか？あ、使った方がいいんかなと思って。本当は今でももう一発あれなんだよね。うん、エレダ先生は向こうで使ったので向こうでおしゃべりしますけど、パーセよりやっぱあれなんかな、回数と連撃なんかなって。みんな多分絶対これバタリアのとこ苦労しとると思うんですよ。ん？寝落ちってことない？寝落ちってことはないか。私でもあれだよ、12時過ぎてから英語物語のなり日付変わってさ、やつとかやっとんすけどさ、寝落ちしてほんと問題進んだ時ある、マジであるよ、ある。ある。ごめんなさい、ごめんなさい。あれがおったもんね、すいません。ありがとうございます。あれ全体だもんな。向こうが届かなかったら、向こうが届かなかったら、私向こう打った方がよかったか、体力で向こう打った方がよかったな。向こう打った方がよかったな、あれ。体操の方が体力少ないもんな。縛ったな。ボットがおるな。とりあえず打っとくわ。ボットはとりあえず。縛ったな。ありがとうございましたということで、ありがとうございました。切れてないな、あなたね。いつもいつもじゃない、いつもじゃ、いつも切れてないじゃん。ありがとうございました、ごめんなさいということで。音もプチプチだもんな。まあ、とりあえず一応今現在34分になりましたんで、例によって向こうの方
はい、ということでございますということで、はい、ということでチェンジ、はい、ということで例によってアカウントを変えてきまして、39分だね、時間過ぎとね、あんたキレがない、なんかあれだね、キレがない、なんかあれでしょ、なんか台本読んでるみたいなので、まあとりあえず行きましょうということで、デッキは右の中でなんか似とるね、うん、同じデッキさ、なんかなんかあれかなって、自分のデッキパクるのなんかいいか、お前、いや元がオリジナルじゃないんだろう、人のなんかあれだろう、アレンジしたもんでなんか後ろめたいところなんだろう、自分のデッキだったら正々堂々パクりゃいいがや、まあそんなことはさておきまして、こんな感じで来まして、まあとりあえずちょっと行きましょうか、適当に行きましょう、どんということで、まあやってみましたけど、せっかくイベ補正あるんですね、3枠なに3ターン動くんだったらさ、なんかどうかなってエレナ先生入れましたけど、やっぱさっきも言った通り、全体攻撃かけてやっとこに繋いだ方が火力あるで、150% だけじゃあれだね。パーセンだけじゃなんかほんと超えられん壁っていうかさ、バターレアだけ、それからゴスロリだけとか、いやそんな都合よく出てこんもんね。あなたの都合のいいように相手はデッキ組んでこんもんね。それがごちゃ混ぜになるでね。でもマジでほんと初手エレナ先生、2枠ヒルズはほんとやりにくい。マジやりにくいよ。うん。うん。マジやりにくい。ただあれなんですね、そのトータルとして見たときに、初手にエレナ先生置いて抜いていくより、いや別にあれですよ、レイと一緒に抜けるからっていうのはありますけど、1,2 枠あんな感じで置いて、すごい確率を薄くしてますけどね、長い目で見て、まあ、トータルで1ターン耐える可能性を高く追求した方が、3枠動かした方が勝ちに近いんじゃないかなというのが私の結論でした。ダメだもんな、それじゃあ。そう、ダメだもんな、ダメだもんな、説がな、説じゃんというかあれだもんな、動詞があれだもんな、どうしたの急に、なんか真面目なこと言い出して、そう、それでキレがないね、うん、キレがないんですけど、トータルとして動かした方がいいんじゃないかなって、これって多分さ、HP 高いの多分並べてあるんだよね、そういうとこだよね、これってだよね、いや、こういう風になるとさ、みんなさ、焦ってさ、そうやって下げようとするけどさ、いや、私単純に残数見ていったんですよ。あれが動くんだな。あれが動くんだな。すげえな。すげえな、これな。ね。なあ。なんで今、テイレンってなんか変な音になったの？そういうあれなんだよね、構築なんだよ多分ね、狙って追い取るってあれじゃないよね多分ね、違うんかな、いや狙って追い取ったら神だよな、でも以前とかでも私言っとるとこありますけどさ、すごいとこにすごいのがあって、それがすごく動いてさ、すごく負けたってとこ結構ありましたかね、案外ああいうのってなんて言うだろう、舐めとって感じで、いや本当に、意外と今日なんかさ、2枠の風編とか、そんなんか風編そんなあれだったよなぁ、で。見とってもなんかこれ、風編置いた方がいいのかどっちかなぁっていう、なんか自分的にね、あなた色編とか下手だもんね、色編と耐久数値。よかったが。よかったが。スペルに取るやつじゃなくて。よかったね、尻尾だけだで、ね、大丈夫だったで、ね、ほっとだこうなんかグダグダ展開だね、いやだけど今日マジでさ、なんか試合が長いっていうんかな、だから単数のなんていうんだろう、前倒しっていうかさ、ああいうのが動きやすいかなって、んでさ、余地ってことか、もっとさ、あれ、氷河地とかさ、それから、美しい民家が増えてさ、風編をシーミンが殴りに行くっていう構成にタウルスとか絡んで、で、そこにウーマンとか絡んでっていうのが公募になるかなと思うんですけど、全然そういうあれじゃなかったもんね。これめっちゃ魔女に助けられたね。いや、助けられたで、これで。色はで。
て。で、色ってや、あのあれ、私、マサムネーダーか、マサムネーダーじゃない、あの、宮城の方の、宮城の方と両方宮城じゃん。あの、最近新しく出てきたか、最近も新しくも一緒だもん。ほっと今日切れてないね。ちっちゃ、もうダメだね、もう。出直してきた方がいい、ほんとに。しょうがないよ、もう。これ以上喋れん、もう。あれで火使ってたんですけど、別に2枠そんなに置いといてさ、火で不利になるかって言われると、そこまでは思わんかったな。確かにブーだと耐えるはありますよ、こいつ。うん。ほとんどないみたいに風にしたいんですよ。バターレだけ、ホットだ、こいつだけ。これ抜いてくと、ほっと難しいよ、これ。何遍も言ってますけど、ゴー君の時だとさ、リスとかでいいですよ。リス偉大だよね、ほんとに。あれ。火力強いしさ、コスト安いし。4ターン発動ってだけだもんね。バッタリ、ほったれやかんわ。で、あれだろう。あれ使うしかないもんな、お互いな。なあ。どっち行くしかないだもんな。ただ、ここで言うと、私の読みですよ。全体攻撃が連撃の後ろってさ、蘇生かもう一回全体かけるかだけど、バターレの後ろだと、蘇生とかなんかそういうのじゃないかなって、いや、勝手な読みでね。構築的な読みでね。うん、わからんすよ、そんなもんは。じゃないかなって勝手にね。違っとったね。全然違っとったね。ほっとでもこれあれだな、バターレ抜いていくの。今で言うとあれかな、2パターンかな、実は。パーセン上げや、私よかったかなと思ったけど。田島引き継ぎのパーセンとかは全然ありやと思いますよ、むしろ。ただ、でもやっぱパーセン上げても連撃してもさ、あの、色があったらアウトだね。あれはもうほっとり。うん。読む。そこだよな。あれだな、後ろにネタを持っとるだろうね。蘇生のネタがあるってことだね。ありがとうございますってことで。今日はでもホットダークが遅いっていうかさ、いつもの日々ずで、ありがとうございますってことで。これがさ、なんて言うんだろう。今回でベホセでさ、ブーナットとか、エレナ先生とか出てきた環境の影響なのか、ありがとうございましたということで。か、単純になんか、ね、その別のなんかさ、操作がなんていうの、操作じゃないかさ、要因がさ、作用してるのかって。お前それなんか口をなんか濁して言っとんだろう。なんか言おうとしとんだろう。なんかね、最初からなんか思ったんですよね。だからああやってさ、7ターンのやつ、あれ7ターンあいつ、イビルンか。あれを動かしてみようかなって思ったりしたんですよ。いや、やっとる人もいましたよ。それは。考えることみんな一緒だよ、多分な。構成が多分みんな多分だからちょっと変わるんじゃないかな。これ、口悪い方するとさ、さっきから言ってますわ。初手エレナ先生、2枠ヒルズみたいなデッキ食うとさ、私のデッキ多分積むよ。積む。絶対積む。うん。あれってバターレだとどんなもんなんだろう。 3000X の風になって 7000X ぐらいって打てるんかな。わからんの、私わからんのですよ。わかってないですよ。今の数字は完全あれだな。打ててない数字だな。ホットのあれだとどうなんだろう。なんかティチュンってなんかやってたか。あら、落ちちゃったね。さっきのはでもあれだな、確かに。あの色変してっても、ガリスね。さっきのはって、色変の時ほんと判断できてないね。色変の時だけじゃないでしょ。全然判断できないじゃないよ。あそこら辺をさ、その、行く行かんとか別にしてさ、的確にさ、っていうのをさ、うん。あ、こっちだな。こっちだ。風おらんで、あ、風おらんな。
落ちちゃった。間違えて落ちちゃった。そう、ごめんなさい。間違えて落ちちゃった。ごめんなさい。落ちたらあれダメなんだ。ダメなやつだったら、ごめんなさい。落ちちゃったわ。こっちどこだったの。縛った。覚えとこう。あれ違うさ、蘇生だとさ、あの味方に蘇生対象がおらんとさ、ずーっと何スキルマークくるくる、ま、お前何年やったのそんなこと、落ちちゃったとか言って、お前そんな子供の言い訳みたいですよな、お前本当に。もう一回活動できたかったら偉い格好すんだよお前。うん、お前埋められるぞ本当に。ほっとりバターリアのさ、攻略じゃないけどさ、これ逆に強打でさ、そんなに、ブーナとかのイベ補正とかに助けられて、ちょっとああいう甘え構築にできとるからまだいいけど、あれ三枠にさ、三ターンのやつ、要は連撃タイプ、普通だとエレナ先生じゃなくて、あれだね、イモニカ、ミカンだね。いや、やっとこに引き継ぎたいから。やっとこに引き継げんかったらもうあれだね、芋煮使ってて水で使うしかないよね、あのヘビさんを。っていくしかないよね。うん。ちょっと待って。あれ。タゲレンガや、タゲレンガや、クソったれ。タゲレンガや。もうあんた課題だらけだね。まずそのダメージの計算値を覚えること。それから色変していいかどうかの判断を的確に身につけること。お前、ほんとに。タゲしとるだけでエクセ逃しとるか。私の本当なにこの画面に対するさ、これパソコンの画面は別に何も映ってないけどさ、あれパソコンの画面はスマホの iPhone の画面だと思ってさ、ほっと不器用そうにさ、指でさ、やってさ、太くもない親指でさ、ほっとリーダーだな。これドレスでしょ、プロテクトとかでもダメだぞ。もういいや、お前の好きなようにしや、お前。あれも思ったんすよ、さっきのも。こっちにしとくかだったら。あなた今右のやつスキル押すの忘れとんじゃない？もうここで押すしかないな。うん。お前もうタゲでなんかボロボロだったじゃない？なんか。おい。ボロボロだな。ハンターもままままってないな。ままままってないな。ままままってないな。このほっとりさ、回数に全体とかさ、これダメージやっぱ見とったんですけど、 150% のエレナ先生よりさ、絶対あっちの方がさ、ありがとうございましたということで。ただこれほっとり何、外から見るのとさ、このデッキの何、実際にさ、ありがとうございましたので、自分で使ってみるとさ、全然違うっていうかさ、そうなんて言うんだろう。なんか音なんか変なくなったね。最後に おしゃべりいたします。こっちも一応向こうのデッキ映してあるから、まあ、とりあえず53分、2分、1000ぐらい浮きましょう、ドン。自分で使ってみると、本当にもう、私の苦手としとるとこじゃないけどさ、バターリアゾーンのとこさ、あそこを本当に何、こっちだと一応エレナ先生だとちょっと向こうより火力は弱いですけども、仮に抜けたと想定してくださいな。向こうの全体攻撃プラス
やっとこの連撃の方が抜ける可能性は高いですよ。だけどまあこっちでも抜けたとしてくださいな。そう、抜けた時の効果が絶大に高いっていうのかな。うん、それを思った。あそこで本当に1ターン孫つくよりさ、いや1ターン普通絶対孫つくんですよ。これぐらいじゃないから本当に綺麗に抜いていけるっていうようなところをさ、あれ、あら、あら、ここら辺のところもでもあれだよね、その実際の状況とかが分かるとさ、どんなあれかなっていうのはあるよね、もう素直に。これさ、弱点あるんだわ。これ3番目の方が先に攻撃したやつが水だから。でも私左に乗るからさ、左から順番に攻撃したんですよ。これ確か前あの某先生が教えてくれた。もう全部みんな先生だ、先生、うん、それがネックなんだよな。操作しとるとさ、あ飛んでっちゃうんですよ、あれ。あっち先に飛ばしたいんだけどさ、分かってください、それ。そうなんですよ、これなんすよ、なんすよ、これ、うん、これ風にするでどんなもん回復していく？全部押しちゃったけど、あれもおるもんね。ピーちゃんおるし、みやこ先生おるし、ブーナットおるし、向こうもなんかえらい回復してたけど、あっさり撃たれとるんだけど、あんたどう？ちーちゃんほどうだ、どうだ、どうだ。どうだ、ちーちゃん法、これ。150% 上がっとるけど、どうなるんだろう。いや、計算しないんじゃん、そんなもん。どう？風だでいいよね、ちーちゃん法。どう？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 あ、でも500近く出しとんだ。5000ぐらい与えるか。あ、その次に、あ、そうか。これあれだな。かかるね。かかるね。かかるよね、これ。どう？どう？かかるよね、これは。ちーちゃんにあれか、全体攻撃かけてくってことか。10回攻撃を 5人分やってくる。あー、バタリアがおる。もう1ターンあれだったな。バタリアのターンに合わせたかったな。これいかん、止まるわ。これあかん。うん。バタリア、あれがあったらダメなんですよ。あれがダメなんだわ。うん、ダメなんですよ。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 ちょっと待ってよ。ちょっと待ってよ。バッタリアだけはあかん、本当に。もう1ターンずれると最高だったけど、これ。 そんなに世の中甘くないな。それは甘くないな。そこは甘くないな。ソダリア爆弾だ。蘇生だけはタイビーガーワンとバターリアとこで本当あれだな、悪性しとるな、これだ。とりあえずまあ言っとくけど、穴があったら入りたいだね。ほっとこのバターリアこっそり、それからウーマまで並び上がってこの野郎って感じだけど、うまくな、ここタイミング合うとな、まあ、それがなかなかあれだろうな。ここがほんとあれだよね、抜ける抜けるの差っていうかな。で、さっきも言いましたけど、実際私自分で使ってもさ、
バタヤリは確かにさ、飛べれるっていいんですけど、そっからの火力が出てこんとそれが辛いっていうとこあるんだな。そこなんですよね。あ、やばい、本当は蘇生落とした方がいいんだよね。いや、後から思ったんだけど、今気づいたんだけど、ゆうこさん弱いでね、あの火力は。ありがとうございました、ごめんなさい。ということで、もう一戦多分いけるな。59いけると思うんだけど、多分いけると思うんだけど、ありがとうございました。ということで、もう一戦いけんかな。もう一戦いけるはず、もう一戦いけるはず、いけるいきましょう、ドンってことで。最終多分、おそらく59になってるから。一応使ってみた感じはもうもろ本当にあのエレナ先生よりもコード4とか絶対いい。なんかやっとこに引き継ぐっていう意味ではね、うん、たった一発なんですけどね、その元気玉を打つには。でもそのたった一発が、でもこれ使ってみると本当でかいんですよね。成功法で、成功法じゃないけどさ、まあ、成功法じゃないな、ゴリ押しのとこあるけど、抜いてくのがここくらいしかあれじゃないかなって勝手に思ったんですよ。まあどれもあれだな。どっちみち打てるんだけどな。そこを逃すわな。これどっちみちみんなダメだもんな。水だで行きたいんだけどダメだもんな。全部取られるもんな。これスズメだとどんなもん持ってくんだ。2万ぐらい持ってくんか、あれって。きっちり持ってったな。しっかり持ってったな。音切れちゃったね。ホットでもシービンとかそら辺がマジでできてさ、最初にも言いましたが、最初だったか途中だったよね。そういうなんか風編とさ、シーミンの潰し合いじゃないけどさ、そこにウーマンとか絡んでて攻防になるんかなと思って、まあ、結構風編実はやりやすそうでやりにくいかなと思ってたんですけど、そういうわけではなかったんだ。あなた色編も得意じゃないもんね。色編もって言ったらよく分かってたわ。ここのウーマンとこもそうなんですね。ちょっと黙っちゃったけどさ、要は何、デッキの何、スキルターンの前倒しじゃないけどさ、エレナ先生よりさ、あそこあれミカンよりさ、本当はイモリの方がさ、全体攻撃水にかかりますわ一旦はって思うんですよね。どっちみちあれか。今日そういえばあれだね、遅延少ないよね、マジでね。4番風とか結構決まるかなとか、そういうあれじゃなかったのかな。もう最初があれだよね、そんなに綺麗に決まらん時っていうか、ここ数ヶ月で遅延ってすごいなんか決まりにくい感じで、私全然思ったんですけど、勝手に。ここまで届くんか。水があれがおるもんな、どっちみち。あれがどんなもんぐらいだった？ 2万5000ぐらいだったんか？ 2 万ぐらいだったかれて。パーセンかかっとでなんとかあれだったな。まあ、でもやっぱりだ、エレナ先生よりスダよりあれで全体だと思う。本当は風を上げていきたいんだけどさ、でも現環境的にそんな風を使ってくる人って当たり前だ。風なんか 色変えなあかんし、やっとこみたいな水風とか2色じゃないとダメですもんね。
これごめん、もう答え覚えちゃっとる。5試合ってやつ、これ。これあかんわ、これは。これだけあかん。これだけ読まんでも分かっとる。多分みんなそうじゃないぞ。お前が分かっとるんだで。人のデッキはではさ、その人の完全丸パクリとかじゃなくてさ、ありがとうございましたということでさ、その構築のやつはさ、その、動く動かんとか、勝てる負けるとか別にさ、やってみるとでも本当にその分かる。ありがとうございましたということで。自分で実際にさ、もちろん何、合う合わん、下手うまいが絶対あるからさ、ありがとうございましたということで。だって私、今回のさ、どっか他の条件でさ、ちょっと試そうと思ったんですけどさ、ピグベン、ピグベン、ピグベン、ピグだね、ピグだね、豚だね、ピグだよね。あれ試そうと思うんですけどさ、あれやっぱ私、向いてないというかセンスないわ。だってこの前でもさ、あの名前叫びますわ、坊先生。坊先生、あれで買っとったはずだからさ、後から思ったもん。あ、そうか。そういう風にやるんかなと思ってさ、どうやってやったんだろうと思ってさ、要は私のあれだね、やり方が腕が悪いというかセンスが悪いというかさ、だから私がこれこうやってここら辺でさ、こんな風で失敗したって言ってもさ、絶対そのいや同じようなやつで成功してる人はおるがはずけだからさ、逆パターンもあるだろうね。私と似たようなの逆にダメだったのもあるけど、あなたがやったら、まあそこら辺は相性かなんかあれかな。ピグベンはちょっと私なんかもうちょっとセンスないかなって思ってきてるということで、こっちも構築は一応考えたんですけど、ほんとなんかね、なんだろう。対戦、ちょっと疲れた。肘つかしてください。ちょっと疲れた。対戦が楽しみとかどうのこうのってさ、秘密のなんかバタワレを攻略するのがさ、あれがなんて言うんだろう。なんかほんとドラクエとかのさ、なんか知らない男女を潜っていくみたいでさ、いや、いつも知っとる男女だから秘密で出てくるの分かっとるだろ。バタワレとコストロールで、そんなの分かっとるか。もう毎回出てくるの一緒じゃん、そんなもん。毎回風に変えるか、連撃するか、ああ、また水だった色が変わって、倒せんかったと同じこと言ったら、ちょっとキレが戻ってきた。いや、いつもキレてないでしょ。ということで、どういうことはないんだけど、こっちも似た構築は考えたんですけど、これが割と悪くなかったであれだろう。まだ対戦中であれだろう。某先生からあれだろう。いっぱい某先生、俺な、拾ってきたんだろう。でもこの何、秘密の時思うんですけど、正攻法で行く時ってさ、真ん中にタウロスか、あいつ、田島、できればタウロスのがいいだろうね、コスト割いてでも、あの風が入っとるから、秘密だねっていう意味で。を入れて、ね、次に風変。っていうのが割とあれかな、正攻法じゃないけど、やりやすいかな。で、タウロスの方があれだもんね、耐久あるし、火力もあるからね、風入っとるから。で、さらにあれだもんね、火が入ってないもんでさ、お風呂屋さん引っかからんし、ちょっとあれなんだよね。今まで何タウロス使うの怖かったっていうのがさ、あいつ、ガリソ先輩ができたもんでさ、あれ3話に私よく置きたがるんですよ。やりたがるんですよ。だからそういう人が結構出てくるんじゃないかなってさ、ドギマギして、あんまなんか3話に風を置くのなんか怖がりなんですよ。なんか、風恐怖症みたいになったんですよね。ガリソ恐怖症みたいな。あれもでも本当にさ、さっきのさ、ガリソの色変の時じゃないけどさ、色変してどうのかんて、あれ本当に的確にちょっと判断身につけると、あれ本当もう、マジで。色変と、その後、そのミカの私、スキルしくってますが、耐えると思うと3カッターとか、あそこら辺のところをもうちょい 100% とは言わん。多分人間だからみんな 100% は無理だと思うけど、今からそうだな、今が5割以下だとしたら7割ぐらいの成功率にするぐらいだけど、あと本当、毎回多分言っとると思うんですけど、勝率的に言うと 0.5 割ぐらいは上がるんじゃないかなって。で、非常に穴が多いだから、穴だらけだね。で、まあいいですか、そんなことは。ということで。割とでもこんな感じがあるかなと思う。秘密に関しては抜いていくには。あとはその日のコストによってさ、2枠にパーセンアップかけるとかですけど、やっぱあれじゃない、4枠のとこ風、色があったらもうあかんでね。こいつでも性能高いと思いますよ。だってこれイベ補正込みで、どんなもん、5000超えるでしょ、体力。火力に関しても5000近いところから、5000でコスト28で、これね、風に変えるででかいよね。だからあれだね、これ別にスキル使えなくてもこっちに置いてもいいと思いますよ、素直に。私は若干ながらこっちの方が体力高いもんで、ブーナットにしたんですよ。別にこれでもありだと思う。スキルを何期待するってわけじゃないけど、大体あれだね、イベ補正ある時の、特に水がそうか、2枠に置いて2ターンのスキルって結構発動しやすいもんね。5000は割とあれだろうな。で、今日あんまヒルズがなんか少ないんだよな。ポムとかもなんか、ヒルズポム合戦か。で、教祖様のあのイカ蘇生もなんかあれだ。なんか今日、いつもの感じとなんか違うんじゃないかなって。お前が違うんじゃないの？うん、まあなんですけど、
これが割と正攻法じゃないけどやりやすい部類かなって田島とかね、この手の2回攻撃タイプに色変をかけてって4枠でか引き継ぎ枠で最後のかなちゃんがちょっと火力弱いってことだね。これはあれだよね、タウロスからコスト下げて田島使っていくと5枠のコストをもうちょい上げて火力ある蘇生を入れるけど、そうすると王先生とデッキが被るからっていうのでやめたわけではないですよってこと。お前なんだ結局お前自分なみたいなところ全部パクっとんじゃねえか。いやしょうがないよ、その1回見あれだからなぞりたくなるか、そんなもんやってみると分かるんですよ本当に。あの特にそのやっとこのやつ、あれ本当自分でやって思った、こごっつ軽くだと思って、一緒に試合した時何遍か、今回だけじゃなくて今まででも見とったと思ったんですよ。何あれって思って、あそうかあれ色があっても何連撃に全体かけたら抜けるんだと思って。なかなかあれですもんね、ヨマくんとこのさ、青蛇がおったらそこに芋にかけるってうまーく合うの難しいですもんね。それは理屈で言えばわかるけどさ、それを自分のデッキだから自分のみセルフで完結するっていうのがあれだよね。まあもちろん2枠のイベ補正の助けは必要ですけど、でこれ向こうでも一緒です、やっぱこんな風に考えました。動くは動きますよこれ7ターンで。ただリーダーじゃないときついっていうのもあるし、リーダーがだからといってこれ幽霊2発3発目食らったら終わっちゃうから、2発でもギリじゃないかな、2200だで際どいたかったのも確か3人たげられたら終わりますから、そこだよね。逆にこれでボロ負けした時もありますよ。もう身動きとリンクで2段ぐらい持ってかれてさ、もう完敗だったかな。だからやってみようかなと思ったんですよ。ただ安定性に非常に欠けるこれは。でこれもさっきと一緒なんですけど、今日に関してはこのセルフ蘇生がさ、結構ここで何1ターン間延びさせるってじゃないけどさ、4枠のこれ3回攻撃ずっと言ってますが、これが動いたらもう俺神様じゃねえかって言ってましたけど、これが動いたからって勝ちに結びつくわけじゃないっていうのが今日があれなんだね。遅くてさ、特にブーナットとかの2ベ補正の影響あるからさ、わりかしスキルターンの前倒しが使いやすいから、要は遅いっていうことのその言葉でまとめたように長々というね、あんたね長いもんね本当に、文章でもそうだもんね。だからこれにして無理に何蘇生で延命してさ、ターン数稼いでてやらんでもさ、右のようなデッキでも耐える可能性が高いから、まあもちろんね、その甘え環境っていうのもありますよ。それ以上はあんま大きい声で言わないですけど、対戦やってるのは大体皆さん本日の環境はある程度分かると思いますが、そこら辺から想像してくださいねということなんですけど、無理にこれでやってさ、わざわざ何火力下げてまでこんな1000いくつで叩いていくっていうの、叩けんよね1000いくじゃね。だったらね、だってイカ先生でイカ先生って言っちゃったけど、コスト20で使っとるんだから、もうみんな先生だね。エレナ先生その場合の40でしょ、ブーナットなんか 1.5 倍の36でしょ、それであんだけ捨て違うんだから、そっち使った方がいいんじゃねえっていうのありますわね。いや本当に本当にそれは素直に思う。でここら辺のさ4ターンの3回、3ターン継続かの弱点でさ、自分の色をさそのターンは攻撃できるんですよね。ここで言うとできんすかね、これ火風だから水だからかけてるから、水じゃないからできんすか、色変性の当たり前だけど、それがすごい弱点だからバタリアのところで止まる。で逆に言うと右のデッキで言うとエレナ先生かけてるけど、向こうだとあれみかんかけてましたか、みかんとやっとこう、そっちの方があれだね、当たり前だけどそこで抜いていけるから、1ターン何バザールで止められるより抜いてった方の方非常に価値が高いっていうの。だからまあもうあれだね、口が滑らなくなったので何を言うとしてかあれだね、まあ今日はもう勘弁してください、もうなんか久しぶりなんで、ね、あの残機運転中なんでっていうのが思った。これ動きゃいいと思ったんですけどね、水オンリーだとこれでいいと思うんですよ。こんな感じでここら辺で何全体攻撃を動かしていけば、なんかあれだよ、まあ、まああれだね、こんだけユルの出現が多いから、まあ、何目まぐるしくさ変わっとるもんで、もう昔の何やり方っていうのは多分通用しんというかさ、変わってくるって多分思った方がいいだね。ちょっと良かったかなという時の記憶をなぞるよりはっていうとこですね。うん、これもそんな感じじゃないけどさ、昔の記憶じゃないけどさ、どうかなっていうの組むは組んでみてたんですよ、一通り覚え的にさ、ある程度良かったんじゃないかなっていうのを。カリト先輩も難しいな、あれ見るとな。ここの非蘇生は結構ハマると思うんですけどね。だってここ風に変えていくってことは、風に変えるやつって非ですが、ってことは蘇生できますがね、風に帰る前に蘇生しても、風に帰った後に、でもどっちにしても、風に帰った後はあれか生き残らなあかんか。蘇生できるから、悪くはないかなーって。ただあれだな、強的に言うと本当バタリアのとこ抜いていかなあかんか。こんだけ守り一辺と出ちゃうと、ここに全体攻撃なんか欲しいんですよね。そこだね。
あと米補正が効きすぎとるから、今日に関してはここら辺の初手のやつのさ生き残りを守ろうっていうのがなかなか難しいね。あの素直に思う、それは。で組んでみただけ、これもでも基本的にあの何ひど連続攻撃引き継ぎ風編の、まあそこら辺のあの考え方で一緒ですね。2枠はポームにしてありますけど、どんなんかなって組むだけは組んでみましたけど、あんまなんかあれだね、あいつウーマンを風編とかってやってくって場合じゃなかったもんね。もっと慈しい民がガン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 抜きに来るかなと同じことばっかり言ってますけど、そういうわけではなかったわね。そうだな、ポムだったらまだあれだよな、 50% だったらブーナット使った方があれだもんな。50でブーナット36で、そして全然違うもんね、完全今日に関してはほぼ倍ぐらい違うもんね。ポムのメリットって 50% あれだもんね、火力アップできるだけだから、ブーナットの今日あれかなっていうところはあれなんだよね。環境が変わってきたということを読まなかったんでしょうね、素直にね、今更ながらに。いやこれほんと思いました、うん。これも向こうで言った通り難しいんですよね。私いつもこういう組むんですよ水風の時、じゃあ秘密の時いつも組むんですよ。コスト的に入れやすいしさ、100どうだもん40いかんぐらいでこれ組めるからさ、やるんですけど難しいな、これ私なれば、これ使いこなせん。これもそうだね、考えて完全一緒ですよね。こんな風になるんじゃないかな、多分ヒルズであるだろうね。だってこれでも別にブーナーと叩けるしね、風変したって別に火だから属性で振り取るわけじゃないから悪くはないよね。落としていってタウロスでポジション取りたいよなって、引き継ぎ枠として。ただここあれだね、今日に関しては氷河地入れた方がいいでしょうね。コスト的に十分はまるから179はまるでしょう、これでいきゃ。ただ何遍も言いましたけど、このそのデッキにすると某先生とということなんでございますということで、ああ、これもそうだね、組んだ。今日だとさ、46競争様でこれで風に変えていくと体力が3300、まあ約倍としても考えても、ブーナットの方がいいんじゃねえかなって、コスト的に。自分の色変は無視してさ、無視してじゃないけど、後ろになんて言うんだろう、セルフソース入れとんだったら競争様で色変えなあかんんですけど、ブーナットでもそんなあれかなーって思ったんですよ。使ってみた感想で、思ったより仕事はしとる。ただ何遍も言ってますけど、初手エレナ先生2枠ヒルズ、それだけには絶対やられとる、うん、それだけは本当にスコッと抜かれとる。だからまあ最後だから言いますけど、そういう人が少ない日環境だからこんなデッキでもよかったっていうことをずっと言わずに黙っとったんですよ。それが結論なんですよ。だから通用しやすかった。おそらくそういうデッキ組む人がいっぱいおる環境、要は今日がその日だったとしたら、このデッキは、右側のデッキ、私がやったようなデッキはちょっと通用しにくいかな、かなり構築を考え直さなあかんかなっていうのは率直な感想でございます。はい、これも向こうと一緒だね。基本的に向こうと一緒で、向こうのデッキあの移しただけですよ。これ一個思うんですがさ、これもそう、向こうのデッキあれですよ、移しただけですよ。私だけですけどさ、これ例えばさ、iPhone と iPad でやってるんですよ。両方のデッキさ、なんかあのね、エアドロップとかで通信できんかなって。いや、だから、こっちで組んだデッキを向こうに丸つって、そんなことお前だけだ。お前だけだ。お前だけのためにそんな機能追加できんだろ。まあ、要望出しゃいいか。って思ったんですよ。いや、めんどくさいんですよ。いちいちやるのが。やってる最中に考えるのめんどくさいもんでさ、レギュレーション分かってる人は考えとくんですよ、ある程度。考えとくっていうより、試したいデッキをバーって入れたんですよ。あ、そうそうそう。こんな感じは別に悪くないんじゃないかなと、やってみましたよ。ただここはでもあれだね、色変より絶対にあれだね、エレナ先生、それからミカンでイモニカ、全体攻撃3ターンスキルだけど、そのリスクを背負ってでもそっち入れた方が勝率的に絶対上がると思う。それはやって思いました。ここで何ウーマンとかおって、確かに風変しやさ、向こうがね、色変なかったらこっちポジション取れますが、でイカ先生とかでもおったら最高ですが、だけどやっぱここでさ、連撃引き継いでさ、ここでバターレ軍団をさ一気に打ってった方がさ、そっちのメリットが絶対でかい。もちろんそんなうまくタイミングが合うわけじゃないですけど、それでもあれだね、ゴスロリ2体並んだ時とかでも、そうでもそこでも いけるからさ、それはでかいと思う。で、連撃が何？連撃じゃない。全体攻撃がやっとこにかかってるら、一応なんとかその、バターリアとゴスロリとか並んだ時でも、いけるのは確認できたから、どこまでの何、何体おったとか、そこまであれですよ、計算してるわけじゃないし、あんた計算下手くそだね。わからないやつだもんね、耐久数値とか。わかるから、その何、一応いけるっていうことは分かったから、ここはあれだね、リスク背負ってでも逆に入れた方がいいかなって。芋煮とかだったらコスト低いっすかね。その分避けるから。で、
そうすると何、逆にここのところの何、もうちょい火力出せるのにできますが、蘇生が。それが理解かなと思ってますね、素直にね。特に今回なんかね、これ家補正が30いくつぐらいに入れるからね、そんな50とか60とかあるわけじゃないから、割とやりやすいブルーだからねって思うんですよね。でも全然いいと思う。ここがもっとほんとこれ溢れると思ったんですよ、マジで。色変が、風が並んでくるかなって。で、ここにブーナットとか置いてさ、色変して体力回復してイカ蘇生おったり、みかんとこおったらめんどくさいよなという環境になるかなと思ったら、そういうわけじゃないっていうのはさっき言ったのが結論です、うん、そういう人たちばっかが増える日だと結構難しかったと思います。簡単で言ってるわけじゃないですよ。ということで、これまで向こうと一緒はね、エトナさん使うなんか私あれなんだよな、得意じゃないっていうかさ、なんかあれなんだ、ここの50咲くんだったら他のとこのなんか50咲こうかなっていう風になんかなっちゃうんですよね、素直にね。これも弱点的に言うとあれだね、最後のところ蘇生だ、そこの絡みなんですよね。やっぱ連撃とかでさ、あのヘビとかやっとことか使っててさ、書店とかもそこそこ置いてね、エトナさんとか置いたりしていくと、最後の蘇生が結局軽くなってさ、あの火力、引き継ぎの火力が少なくなるって言うんですよね。私の右のデッキだとそうですが、やっとこの引き継ぎがカナちゃんだと2000ぐらいだとちょっと少ないですが、4000ぐらい欲しいですが、とりあえずところなら。そこが弱点かな。なんで、あのエトナさん入れてるところをね、みかんとか、今日のレギュレーションですよ、コスト179で言うと、芋煮とかに下げると最後のところをね、4000とか5000ぐらいの火力ある蘇生入れれるから割といいんじゃないかなというのが結論なんですよ。これを考えただけですね。普通に動きましたよ、こんなの。これのこと言ったんですよ、3枠にバターレとか入れても。ただ4枠ここで5スル入れちゃうぐらいだったら、これ3枠バターレでいくんだったら、もう4枠これ全体攻撃なんか入れた方がいいですね、絶対に。そっちでいった方がいい。4そうだな、 4ターンスキルだとコストが重いから41で入らんから。でもこれだとそう、バターレでここで止めれるの分かるから、もう次連撃入れて、あの突っ込んでいった方がいい。どっちの方が絶対。これならもうちょい後ろの方を調整してさ、あいつ今回のギャルさんか、を入れていくとかっていうふうにあれだろうね、思う。悪くはないですよ。ただこれも再三言う通りに、バターレ入れるんだったらまだ何、コストの問題じゃなくて芋煮とかみかんとか入れて連撃をやっとこやヘビとかに繋いだ方が結果的に私は勝ちやすかった、うん、使ってみて本当思った。一見なんか前倒しで何動かんと機能しんのかなってわけじゃなく、そんなわけではなかったね。特に今日はあれだよね、今までの対戦でもそうですけど、ブーナットとあいつレーティッシュである程度3枠の3ターンが動きやすかったからっていうのがあるかなっていうのがですね、まあ今日がそういう環境の日だったということで、まあ、これも向こうと一緒組んだだけです、うん、これがねもうちょいあれかなと思ってね、あのあれなんですよ、オイボ君に使うゆるがみをこいつに使っちゃったんですよ。どうしてもなんか遊びたくなったもん。ただこれ別に作っといてもなんかそんななんかできんかなと思ってさ、うん、まあちょっとやっちゃったなと思ったんだけどね。いかん、あのそういう遊び心が働くとさ、ゆるがみポンって使っちゃうもん。だから手持ちの在庫私いつもなくなっちゃうんですよ。まあまあまあ、それはあなたの性格で、貯金しない人だもんね、うん、そうだね、勝手に溜まってくるのは貯金するけど、あの狙っては貯金しない人だもんね。ここら辺が意外にあれだったね。4枠では遅いんだろうね、多分4枠全体攻撃行くだけで、要は自分が全体攻撃かかってないもんでさ、結論あれだね、バタリアとかでもそうだけど、ああやって何パーセンアップした耐久かかるやつ、はばきでもそうですが 60% かかって、あいつ体力高いですが 6800% とかあるけど、あ全体攻撃じゃない、表面舐めるだけだもんさ、連撃で直接攻撃してさ、シュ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 って殴ってかんと倒せんだろうね、多分、うん、って思います。これもうちょい機能するかなと思ったんだけど、少なくともあれだね、やっとこう引き継いだ方がね、まあ日によるって本当あれだね、イベ補正によって変わるから、あのあれだね、一概に決めつけん方がいいってことですね、素直に。まあ、そんな感じでございましたということで、まあ、初日だってこんなものにしといてやるかって、ね、ちょっとキレが戻ってきたらそんなことないです。もうあんな喋りすぎたらもう20何分経っとるよ。はい、わかりましたって、ね。まあ、そんな感じで明日からも有力やってくれ、ございますということで。あ、でもね、まあ、サムネに使ってる紙あれだもんね。多い僕に亡くなったからね。どうしようかなって。ちょっと途方に暮れ、ちょっとあれだね、今から外歩いてなんかゆる紙を探してきますわ。ということで、そんな感じでございましたってことで。はい、ということで、そんな感じで終わり。まとまらないね。